こんにちは、スパコです。今回はチョコレートが多めの新商品を紹介したいと思います。お買い物の参考になれば幸いです。ではどうぞ。まずはこちらのチーズケーキファクトリーのチョコレートチーズケーキです。ここのプレーンのチーズケーキは食べたことがあったんですが、このチョコレートは初めて見たので買ってみました。ここのケーキはハワイで大人気のお店で、このプレーンのチーズケーキもシナモンが効いていて私は大好きです。一緒にいただいたのはハムステッドのオーガニックハーブティーです。チョコのケーキがちょっと重そうだったのでさっぱりめのものにしました。このチョコレートケーキはノーマルのチョコレートケーキと比べると甘いだけじゃない少し締まった感じの印象です。中のクリームチーズの塩気と酸味がより複雑な深い味わいを演出していて、濃厚でコク深い味の割にはついつい食べ過ぎてしまいそうな危険な味です。後味にチーズとは違った塩気を感じたんですが、これは側面外側と底にあるビスケット生地でした。ビターな風味だけじゃなく塩気がアピールされています。チョコとチーズの組み合わせはあまり巷では見かけない気がしたので、面白い組み合わせだなと思いました。次は成城石井オリジナルのダージリンティー&ブラックペッパーのスパイスチョコレートです。普通のチョコじゃ満足できないという大人向けのチョコな感じがしました。ダージリンティーの香りの面でのインパクトはあまりなかったんですが、食べると印象はガラッと変わってブラックペッパーの苦味や塩気に近いものを感じました。食感は少しザラッとしていて甘さは控えめです。ダージリン感とブラックペッパーは1対9くらいの割合で、ブラックペッパーの風味が強いチョコレートでした。そして同じシリーズのほうじ茶&コリアンダーのチョコを買いました。ほうじ茶とコリアンダーの組み合わせはかなり秀逸で、もうこの組み合わせだけで勝負ありっていう感じでした。個性的な風味とパッケージではあるんですが、ほうじ茶が7、コリアンダーが3くらいの割合で、絶妙にコリアンダーが出てくる感じがすごく癖になります。ブラックペッパーよりこちらのほうじ茶&コリアンダーの方が個人的には好きでした。次はイタリアの老舗チョコレートブランドベルニゴッティのジャンドゥーヤクラシックスプレッドです。ヌテラのチョコレートスプレッドに似ている感じがして、甘そうなので買うか迷った商品だったんですが、意外とありだなと思った商品でした。香りはヘーゼルナッツらしいナッティーな香りがします。開封後も常温保存とのことで、スプーンですくうとパンにも塗りやすい柔らかさです。意外とありだなと思った理由ですが、スプレッドによく入っている植物油脂が入っていなかったんです。一概に植物油脂が悪いとは思わないですが、ない方が後味の引きというか、特に甘い系のスプレッドだと口の中に残りやすくて甘ったるい印象になりがちなんですが、これはそういった感じがなくて美味しかったです。ヘーゼルナッツが 29% 入っているということもあると思います。ヌテラはコスパがいいんですが、これは植物油脂が入っていなかったり、カロリーも少し抑えてあったりと、ヌテラの高級バージョンのような感じでした。砂糖が先頭に来ている割にはそこまで甘さが一辺倒な感じもしなかったです。ナッツの風味もあってパンと合わせると甘さのバランスが良くなって美味しかったです。次は成城石井オリジナルのベルギーバターメープルワッフルです。メープル味を初めて見たのと、リニューアルポップがあったので
買ってみました。どこがリニューアルされたのかは記載がなかったのですが、以前と比べると商品名にバターっていうのがついたのと、食べた感じはよりパールシュガーのザクザク食感をしっかり感じられました。この表面についているものがパールシュガーで、リエージュワッフルの特徴でもあります。一緒に飲んだのは紅茶が濃いめに出るコスパのいいタイ風ティーです。濃いめに出るのでミルクティーを作るときにぴったりです。このリエージュワッフルは楕円形の厚めのもっちりタイプの生地で、甘いのが特徴です。メープルの割には全体的な風味は控えめな気がしました。どちらかというとバターの香りの方が鼻に抜ける感じがあります。カリカリにリベイクするとパールシュガーのザクザク感と相まって、よりいい食感で美味しかったです。次は成城石井自家製の黒酢タレのシビ辛スパイシーチキンです。見るからにビールに合いそうなお惣菜です。まず鶏肉のカットが大きくて、それだけでも満足感があります。表面のザクザクしたナッツの食感もよく、シビ辛というほどの辛さはないですが、食べ進めるとほのかに口の中がホカホカする感じです。マーラー的な風味を感じました。酸味も辛さも味付けも角に尖った部分がないので、名前と見た目の割には意外と万人受けしやすいお惣菜だなと思いました。最後は成城石井オリジナルの三色キムチ特用です。これは新商品ではないですが買いました。ナムルを買うかキムチを買うか迷ったんですが、今回はキムチを買いました。久々に成城石井のキムチを食べたんですが、全然辛くなくて旨味が強くてパクパクいけちゃいます。一人で一パックいけそうなくらい食べれます。このキムチとあとナムルは定期的にこう食べたくなる周期が来るんですけど、美味しいなと思う商品です。最後までご視聴いただきありがとうございます。またいつもいいねや温かいコメントもありがとうございます。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。